世界最大の美術館ルーブル、約7万平方メートルの展示スペースに3万5000点以上の美術作品が展示されています。ただしここは元から美術館だったわけではありません。もともとはフランス王家の宮殿でした。そして宮殿になる前、ここはパリを守る要塞だったんです。1980年代、大ルーブル計画でガラスのピラミッドが作られました。大規模な工事が行われ、地下を掘り起こした。その時、要塞時代のルーブル、地下からそのまま出てきたんです。はい、これですよ。ルーブル要塞の建築が始まるのは12世紀の終わり。当時のフランス王はフィリップ・オーギュスト。彼は十字軍遠征に行くことを決めました。自分の留守の間、パリが心配だということで、パリをぐるっと囲む城壁を作りました。当時の要塞の再現図です。右上に見えているのがパリを囲む城壁です。ルーブル要塞は城壁の外、城壁とセーヌ川がぶつかるところにありました。セーヌ川を下流に進んでいくと英仏海峡に流れ出る。その向こうはイングランドですよ。フランスとイングランドは常に戦争していましたから、イングランド軍が攻めてくるんだったらセーヌ川を登ってくるに違いないと考えたんです。敵がパリに入る前に迎え撃つための要塞がルーブルだったんですね。真ん中には天守があります。塔をつけた城壁で囲み、外堀にはセーヌ川から水を引きました。今私たちが歩いているのは外堀の真下ですよ。かつて水があった部分です。ここには魚もいて釣りもできたそうですよ。釣った魚は販売されて、それが王家の収入の一部となっていたらしい。たくさん釣れたんでしょうね。ここには水があったので、要塞に入るためには橋を渡ります。橋を支えていた橋脚も残っているんですよ。ブロックをよく見るとハンマーの跡が残っている。12世紀の終わり、職人たちが刻んだ跡ですよ。そしてこんな職人のサインも残っている。当時の職人はブロック1個作っていくらという歩合制でした。ですからさまざまな職人のサインが残っているんです。16世紀、要塞部分はフランソワ一世によって解体されてしまいました。当時流行っていたルネッサンス様式で宮殿が再建されたんです。その時の建築を数世紀にわたってコピーペーストしながら増築を重ねたのが現在のルーブルなんですね。地下に要塞が埋まっていると分かったのは19世紀でした。当時の国家元首ナポレオン3世はルーブルの発掘を命令し、要塞部分が残っているということが分かったんです。要塞部分が完全に発掘され、このように見学可能になったのはガラスのピラミッドを作った大ルーブル計画の時、1989年ですよ。たった今から40年前です。こちらの細い通りは天守の基礎部分に続いています。天守は中世の要塞に必ず設置された防御施設でした。敵に攻め込まれた時、ルーブル要塞にいた人々が最後に逃げ込む場所が天守だったんです。どうですか？すごい迫力でしょ。直径15メーター、高さはもともと30メーターありました。左手上部に見える石の塊はかつてあった階段の跡です。ここは重要な捕虜を閉じ込めておく牢獄や高価だった本を保管しておく図書館、そして王家の財宝の隠し場所としても使われました。ルーブル要塞建築から約200年、シャルル5世の時代にルーブルは要塞から宮殿へと姿を変えます。そしてルネサンス期の16世紀半ば、この天守はフランソワ2世の治世で取り壊されました。12世紀後半から現代まで800年の歴史を誇るルーブル。要塞、宮殿、美術館と
時代の要請によってその姿を変えてきました。要塞時代のルーブルはその長い歴史を体感できる貴重な場所となっております。